今僕は池袋の自由に来てます。で実はもう撮影終わったんですけど、アンダーカバーと、自由のコラボを撮りました。で一箇所にメンズもレディースもあるんですよね。でどれがメンズかレディースかっていうのは自分で調べてください。そんな甘えないでくださいね。で一応音楽は著作権でダメなんで消してあります。で今から、公開いたしますのでどうぞ楽しんでください。
で、まあメンズの話しかできないんですけど、一応ブルゾンのね、あの黒のあのショートの丈の方のブルゾンはちょっとかっこいいかなと思いましたね。黒のやつですね。要はあのスタジャンみたいな形のやつですね。でもあれ後ろにね、なんかフリーダムノイズって書いてあってね、あれ一発でね、アンダーカバー自由だっていうのがわかるから、見方によってはちょっとダサいかもしれないけど、でもまあありかなと思いましたね。あとパーカーもいいかなって思いましたね。パーカーとかニットとかで、あのロング丈のコートみたいなやつはちょっとなんかないかなって思ったんですよね。あと赤とかもないかなって思ったんですよね。でやっぱりインナーに着るセーターとかパーカーとかスウェットとかはまあいいかなって思いましたね。まあ靴は履いてみないと分かんないですよね、履き心地が。まあ、一番まあシンプルにいいなと思ったのは、まあ黒のあのスタジャン風なあの形のブルゾンですね。あれがまあね、あの青のジーンズにも合うだろうし、まあ何にでも合うと思うんですよね。でまあ白のセーターニットみたいなのとか、まあそこはもう使えるのかなと思いましたね。まあアンダーカバーだけあってちょっとあのダボっとしたシルエットだし、ちょっと攻めてる感じもするし、まあ何しろあの GU コラボなんで、あの大量生産してるから人と被るっていうことがありますよね。でまあ靴はまあいいかなって思いましたね。でまあレディースはよくわかんないです。まあレディースはまあレディース、女性がまあ見てどうこうって思ってください。ではでは、どうもありがとうございました。